その村では野菜も木も大きくなりませんでした土地が痩せていて水も少なくどんなに種をまいても育ちません人々は諦めて遠い町から食べ物を買う毎日ある日賢治は道の脇に小さな木を見つけました背は低く枝は細く葉も少しだけ放っておくと枯れてしまうかもしれません ケンジはその木の世話をすることにしました川から水を汲んで運び周りの石をどけ草を抜きました毎日のように世話をしましたしかし村の人は言いましたこの村の土では木は大きくならないどれだけ水をやっても無駄だとけれどもケンジは諦めませんでした夏の暑い日も 秋の冷たい風の中でも冬の雪の中でも世話を続けましたそしてやがて春が来ましたまだ小さな木の枝に白い花がたくさん咲きました村の人は驚きましたこのやせた土地の村でこんなにたくさんの花を見たことがなかったからですそして秋には小さな実がなりました 甘い賢治が,が,ししが木を信じて世話を続けたことその心の強さと優しさに気づいたのですそれから村では人々が野菜や木を大切に育てるようになりました毎日水をやり草を抜き土を柔らかくしました すると植物たちはその気持ちに応えるかのようにぐんぐん育ち木の実もたくさん取れるようになりました痩せた土地が少しずつ豊かになっていったのですやがて村の噂は広がり遠くの町や村から人々が訪れましたおいしい野菜や甘い木の実を買うためです村はにぎやかになり人々の顔には笑顔があふれました 小さな木を守った賢治の心が村全体を変えたのです信じる心と続ける力が痩せた土地を豊かな土地にしました植物を育てるのは大変だよね。 毎日世話なんてできないよ。自分の世話もできないのに。あはは！今日の日本語はどうだった？それじゃみんなバイバイ？バイバイ